カレンガ3号棟は、うん、海軍が弾丸や小銃を保管しとった倉庫なんだよ。今はお土産ショップとなっとって、名物の舞鶴かまぼことかも売っとるし、おめっちゃいいな。海軍サイダーとか自衛隊グッズはすごい人気商品らしい。 で特にこの護衛艦の名前が入ったキャップ、うん、かっこよくない？あ、めっちゃいいな。これそうそう、これこれ、おかっこいいわ。なるほどね。他には海猿で有名な海上保安官グッズは東京以外では舞鶴でしか売ってないらしい。すごいな、すごいよな、うん、で3号棟は舞鶴だけでなく京都北部の市長や若さのお土産も置いてあるので、ここに来たらいろいろ買えて便利だよね、うん、そうやな。